大谷の救援ヘルメット、とんでもない値段がつく。ドジャースの大谷翔平がオールスターゲームで実際に使用されたヘルメットなどが MLB オークションにかけられている。未使用だが直筆サイン入りのユニフォームは8010ドル、約125万円で、ロッカーで使用されたネームタグは2920ドル、約45万円。救援で大谷が実際に被っていたヘルメットには、日本時間18日の午後1時現在で2050ドル、約313万円という高値が付けられた。10ドル、約1570円からスタートした大谷のヘルメットには、開始早々から入札が相次ぎ、一晩で一気に2万ドル、312万円まで値を上げた。締め切りまでまだ1週間以上あるため、さらに値段が上がりそうだ。最終的にすごい金額になりそう。リビングに飾りたい。おそらく落札するやつはリビングとは別に趣味部屋を持ってるやつだろうな。大谷コレクションルームを持ってるレベルだよな、きっと。スタッド額1570円はおかしいだろと突っ込みたくなるな。新品も買えない。毎年大谷のものだけ桁違いな値段はつくけど、いつも日本人が落札してるよな。なんか大谷コレクターの金持ちの医者が日本にいるよな。自分の病院に大谷グッズ飾ってて、患者は自由に鑑賞できるんだよな。さすが医者は賢い。そんな病院あるんだ。普通に行ってみたいよな。ナリーグが勝利して MVP を獲得してれば、その数倍の値がついただろうな。初ホームランに120万円って頑張れば手に届くファンやん。だからこそこれからもっと上がっていくんやろ。ユニフォームよりもヘルメットの方が高額なのはなぜ？なんか個人的にはユニフォームの方が貴重な気がするけど。試合で使用したかどうかやろ。初ホームランを放った時に身につけていたかそうじゃないかで全然価値が違う。バットやボールならわかるけど、ヘルメットはコレクターの中では優先度は低そうだが、それを公式が保証してくれるのならワンチャン上がるのか。デコピンジャケットは出さないのかな。あのデコピンのイラスト柄は刺繍らしいから、大谷にとっても宝物だろうな。マミコさんとの思い出にもなっただろうし。デコピンジャケットがもしオークション出されたら余裕で1000万円超えるだろうな。落札価格がいくらになるのか気になる。管理人のつぶやき、メジャーのユニフォームってどこもめちゃくちゃかっこいいんですが、今回のオールスターのユニフォームはダサかったですよね。逆にダサかっこいいを狙った感じなんですかね。なんかソフトボールみたいな感じがしました。野球が好きなみんなはポチッといいねとチャンネル登録よろしくお願いしますのだ。ではまた次回の動画で会おう。